シールテープは平らに巻くだけではダメ。何周も巻いても水漏れすることがある。そこで簡単な方法を紹介する。まずテープをねじって細いロープ状にする。その状態で配管に巻きつける。巻き始めはネジ山の中央から行う。溝にしっかり食い込ませながら後ろ方向へ巻いていく。後ろ側を埋めたら今度は前方向へ巻き戻す。この時テープを元の平らな状態に戻して巻く。前側に2から3周巻けば十分。巻き終わったらテープを切り、そのまま継ぎ手を取り付ける。この方法なら少ない回数でもしっかり密封できる。水漏れを防ぐ確実なテクニックである。